開拓暮らしサンタのところ伊藤サンタです。北海道は余市町で森を開拓しながら暮らしております。現在は10月の半ばでね、今日は平地でも、雪が降るかもしれないなんて予報が出てる今ね、こう天気いいんですけど、お日様が出てね。でも秋はやっぱり天気がこう猫の目のようにっていうのかな、コロコロ、変わる。今日はちょっと結構風が冷たく肌寒いですね。刻々とね、こう、冬へ向かって進んでいるサンタのところ、最近僕ちょっと動画配信がかなりペースが落ちてます。まあ秋に向かってちょっと仕事が、詰まってきてる、いやあとはこうイレギュラーの仕事が入ったりとか、して、編集、また小屋の中もこう片付けたりなんだりしてて、こう一回パソコン取り外したりなんかして、こう編集作業が滞ったりしたりして、そんなタイミングでですね、この僕の同じ町内に住んでる兄貴がですね、入院しまして。サンタのところ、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 サンタのところ。心臓がね、母親も今ちょっとぶっちゃけこうもうお迎えを待つだけかなっていう感じで、札幌の病院から小樽の病院へ、小樽の病院から余市へってね、こう転院を繰り返してきて、ようやくね母親が同じ町内にいるんだなって、こうなかなか、まあ、この状況下でお見舞いとか行けない忙しさもあるし、その病院の制限も多いということでね、なかなかこの会いに行けないんですけど、それでもその病院の前を通るとここに母親がいるんだなって思うだけでもちょっと違うななんて、思っているんですけど、まあ、母親がまあ町内に、戻ってきた頃を、契機にこの兄貴、まあその母親の入院関係の事務とかその他のことを一手に担ってくれてたんですけど、なんかね調子悪いとか言って、そっから1ヶ月くらいでうちの兄貴ね、結構ドスッとね、体格のいいタイプなんですけど、親父に似て柔道もやってたしね、がね、1ヶ月で体重が10キロ落ちて、でご飯食べれないって、飯食うのが大好きな人間だったんですけどね、ご飯食べれないって言ってね、体重どんどん焦ってきて、自分でもね、俺がんなんじゃねえだろうかって言い始めて、僕もねちょっと、あ、もしかしたらがんかもしれないなってね、正直なところ思ってたんですよ。でもビビっちゃってね、病院行かないんですよ。みんな周りの人は病院行きなさいってこう言うんですけどね、まあ首はねつけて引っ張っておくわけにもいかないんで、いい大人、51歳になったばっかりですよね。まあで1ヶ月くらい経ってもうどうにもならなくて、母親もお世話になってた小樽市立病院に、行って、まあまずは検査だっていうことでね、検査入院したんですけど、で僕もこうお医者さんに呼び出されてね、行ってね病状とか聞いたりして、そしたらまあこう直接、今腰が痛いって話は脾臓がなんかおかしくなってるっていう話だったんですけど、どうして脾臓がおかしくなったかというと、心臓の弁になんか細菌が巣作ってるみたいな話で、そこを治さないといけないって言って、でももうその心臓を一回止めて人工の心臓心肺に切り替えて、で手術するっていう大手術だと、もうお医者さん脅すんですよ。とてもリスクの高い手術なので、保証はできませんという話でね、僕もかなりビビったんですけど、まあ8時間にわたる大手術をこなして兄貴生還してまいりました。もうねいろいろ大変ですよ。もう最近ね、僕の
兄貴と慕うようなこの50代になったっていうような人たちが、まあバタバタあの世に行ってしまうっていうちょっとこともありね、僕もね相当精神的にこう緊張したというかね、ちょっと心構えをしたというか、そんな昨今でこう動画のペースが落ちているっていうのも、まあ、一つの原因かなと思いましてね、ちょっとこう続けて視聴してくださる方ってのは、なんていうのかな、僕の知り合いとか近しい方が多いのでね、こういちいちみんなに電話して説明するより動画でこう説明した方が早いななんて思いまして、そんな状況です。兄貴、死にそうになったけど生きて帰ってまいりました。ちらっとね、動画も、兄貴の動画も撮ってるんで、後でこうポンと入れて、こんな状況ですみたいなね、入れたらいいなと思うんですけど。よく頑張った。偉いぞ。まあなんでね、僕もね、今45歳。織田信長じゃないけど、人生生きて50年なんていう歌もあるくらいで、いつお迎えがね突然やってくるかもわからない、あそうも知れない人生だなということを、まあ分かってるつもりでついついやっぱ日々の中で忘れていくんだよね。毎日毎日新しい一日を迎えられるってことにね感謝してね、こう開拓作業を、もう人生のライフワークですよ僕の。でね、これを事業体を立ち上げて、かつ後継者を作るっていうのが僕の人生の終着、一つの終着点、完成形なのかなと思ってね、残り5年でそれができるかどうかは分かりませんけど、まあ一つ一つ、こなしていけたらいいと思います。応援よろしくお願いします。開拓田舎暮らし、伊藤サンタです。サンタのところでは、目と手と声をかけて、丁寧に育てたブルーベリー、ブラックベリー、ハスカップなどの消化樹を無農薬無肥料で育てています。その果実を使って道産のてんさい糖だけを加えジャムを作っています。ホームページで販売してますので、よかったら注文してご賞味いただけたらと